なぜガラスに穴を開けるだけでこれほどまでに世界が注目するのでしょうか。深さ1ミリメートル、直径3マイクロメートルの穴をたった20マイクロ秒で開ける技術が誕生しました。この技術は従来比で100万倍の速度を誇り、半導体業界に新たな革命を起こす可能性を秘めています。皆さんが使っているスマートフォンやパソコンの中にも髪の毛の100分の1よりも細い穴が無数に開いたガラス基板が使われていることをご存知でしょうか。この微細な穴こそが次世代の高性能コンピューターや AI 処理チップの性能を左右する重要な要素なのです。今回の動画では東京大学と AGC 株式会社が共同開発した SL TSL 加工法の革命的な技術内容と従来技術との圧倒的な性能差について詳しく解説します。さらに実用化に向けた課題や日本の関連企業もご紹介しますので、ぜひ最後まで見てくださいね。当チャンネルではこのような最新の技術や注目企業を分かりやすく解説しています。情報収集の機会を逃したくない方はぜひチャンネル登録をお願いします。それではあなたが将来使用するデバイスの性能向上と価格に直接的な影響を与える可能性がある技術を詳しく見ていきましょう。近年の半導体業界では従来のシリコン基板に代わってガラス基板への注目が急速に高まっています。なぜガラス基板が注目されているのでしょうか。その答えは現代のデジタル社会の抱える根本的な課題にあります。生成 AI やデータセンター用のチップでは今までよりもはるかに高い性能と効率性が求められています。しかし現在主流の有機基板では熱膨張や電気特性の限界によりこれらの要求を満たすことが困難になってきました。ガラス基板はシリコンに近い熱膨張係数を持ち優れた電気特性と平坦性を備えています。インテル社の発表によるとガラス基板の採用により配線密度を約10倍向上させることが可能になります。これによりより多くのチップレットを一つのパッケージに搭載し高性能なプロセッサの実現が期待されています。一方でガラス基板の実用化には大きな技術的な壁が立ちはだかっていました。その代表的な課題がガラスの微細加工技術です。ガラスは硬く脆いという材料特性を持つため機械的な加工方法では割れが発生しやすく精密な加工は困難でした。その解決策として注目されたのがエッチング加工です。エッチング加工は化学薬品を用いて金属やガラスなどの素材を化学的に溶解除去する表面加工法であり、ガラスを物理的な力を加えずに加工できるという利点があります。このような利点がある反面エッチング加工は工程が複雑で使用する薬品による環境負荷は問題となっていました。こうした課題を解決するため近年ではレーザー加工技術が注目されています。レーザー加工は非接触でガラスに微細な穴や溝を形成できるのです。ところが半導体基板用途では加工速度や生産性の面で課題が残っています。深さ1ミリメートル以上、直径100マイクロメートル以下の穴を1つ開けるのに約10秒かかっていました。量産において求められる1秒間に1000個以上の穴の形成を実現するためには大幅な性能向上が不可欠でした。東京大学の研究チームは2018年ガラス内部に一時的に自由電子を生成し光吸収性を増大させた領域のみを選択的に高速加工する過度選択的レーザー加工法を開発していました。しかしこの初期の TSL 加工法でも半導体産業の要求を満たす速さ、形状、精密性を完全に実現することはできませんでした。そこで研究チームは空間波形の制御技術に着目しました。従来の TSL 加工法は時間波形の制御に焦点を当てていましたが、ここに空間波形の制御を組み合わせることで
革命的な性能向上を実現する道筋が見えてきたのです。このような経緯で新たに開発されたベッセル QSL 化工法とは一体どのような技術なのでしょうか。この技術の革新は従来の時間波形制御に加えて空間波形を精密に制御することにあります。まずベッセルビームについて説明しましょう。ベッセルビームとは中心に細い明るい部分があり、その周囲に同心円状のリングが連なる独特な形状を持つ特殊なレーザービームです。さらに光が進んでも幅や形がほとんど変わらず、障害物があっても自己修復し形状を維持する性質を持っています。ベッセル TSL 化工法ではレーザーの空間波形をベッセルビームに成形することで細くて深い直線状の光を材料に照射しています。そのため深さに対して直径が小さい、いわゆる高アスペクト比の穴開け加工が可能となりました。ここでいうアスペクト比とは穴の深さを直径で割った値を指し、加工精度や形状を評価する上で重要な指標です。さらにこの技術では時間波形の制御も重要な役割を果たしています。ごく短い時間だけ強く光るレーザーと少し長めの時間にわたって弱く光るレーザーを重ね合わせる二重パルス構造と呼ばれる方法を使っています。この組み合わせによりガラス基板の表面から上面を貫く高アスペクト比の自由電子領域を生成できるのです。皆さんはなぜこのような複雑な制御が必要なのか疑問に思われるかもしれません。その答えはガラスの特殊な物性にあります。通常ガラスは赤外線レーザーの光をほとんど通してしまい、あまり吸収しません。しかしごく短い時間だけ強く光る特殊なレーザーを集中的に当てるとガラスが光を強く吸収するようになります。この一時的な状態を利用することでその領域のみを選択的に超高速加熱蒸発させることが可能になります。従来技術と比較するとその性能差は驚異的です。従来の QSL 化工法では深さ 0.5mm、直径10マイクロメートルの穴を開けるのに20秒を要していました。一方ベッセル TSL 化工法では深さ 1mm、直径3マイクロメートルの穴をわずか20マイクロ秒で加工できます。これは実に100万倍の高速化を意味します。多点同時 TSL 化工法の実証にも成功しており、量産化への道筋も見えてきています。さらに穴の直径をマイクロ秒レーザーの照射時間という単一のパラメーターで制御が可能になりました。この制御性の高さにより製造プロセスの自動化と品質安定化が大幅に向上します。従来のレーザー加工で問題となっていた加工時の亀裂や穴形状の歪みもベッセル TSL 加工法では発生しません。これは熱影響を最小限に抑えた気熱加工プロセスが実現されているためです。ではこのような高性能がなぜ重要なのでしょうか。半導体パッケージではより多くの回路を小さな面積に集積する必要もあります。そのためには微細で高精度な貫通穴が不可欠でした。ベッセル TSL 加工法によって実現される高アスペクト比の加工はこの要求を満たす唯一の解決策となる可能性があるのです。実用化に向けた課題。革新的な技術であるベッセル TSL 加工法ですが、産業界で広く利用されるためにはいくつかの重要な課題を乗り越える必要があります。一つ目の課題は量産技術の確立です。現在の実験では単一の穴を20マイクロ秒で加工できますが、これはあくまで点の速さです。実際の製造現場ではウエハや基板といった面全体に毎時数千枚という単位での加工が求められます。そのためにはレーザー光を多数のビームに分割し、数千から数万の穴を同時に加工する多点同時加工技術が不可欠です。しかしこれは単にビームを分けるだけでは実現できません。
すべての加工点で穴の直径、深さ、気質を均一に保つ高度な光学設計や、それぞれの点をリアルタイムで監視、制御する複雑なシステムが必要となり、技術的なハードルは非常に高いといえます。2つ目の課題は装置のコストと信頼性です。この技術の核となるフェムト秒レーザー装置は非常に精密な光学部品と厳格な温度管理を必要とするため、依然として高価です。初期投資コストだけでなく、24時間365日の連続稼働を前提とした製造ラインにおいては、装置の信頼性、つまり故障せずに安定して動き続ける能力が極めて重要になります。また万が一の故障時に迅速に復旧できるメンテナンス性や、機微の安定稼働を支えるための自己診断・構成機能の搭載も産業用装置としての必要件です。これらのコストと信頼性のバランスを量産効果によっていかに最適化していくかが普及の鍵となります。最後に3つ目の課題として、多様な材料への対応力と既存プロセスとの連携が挙げられます。現在の研究は特定のガラス材料に焦点を当てていますが、半導体業界では特性の異なる様々なガラスが用途に応じて使い分けられています。材料ごとに光の吸収率や熱的特性が異なるため、それぞれに最適な加工条件を精密に見つけ出す地道な開発が求められるのです。さらにこの加工工程を既存の半導体製造ラインに組み込むためには、前後の工程と物理的データ的な連携をスムーズに行うための標準化も必要です。このような課題を解決していくことで、実用化がより現実的になることでしょう。日本の関連企業。最後にこの革新的技術と関連性の高い日本企業を3社ご紹介します。 AGC 株式会社、証券コード5021。 AGC 株式会社は1907年創業の総合ガラスメーカーとして、世界30カ国以上で事業を展開しています。建築用ガラスから半導体関連材料など、幅広い分野でガラス技術のイノベーションをリードしてきました。同社は東京大学とともに SLTSL 加工法の研究開発を進めています。共同研究における中核的なパートナーとして、ガラス加工関連技術及びフッ素化学関連技術の研究開発を推進してきました。同社は微細孔付きガラス基板の製造技術を保有しており、半導体パッケージの 3D 実装用回路基板やガラスインターポーザーの製造実績があります。このような豊富な材料科学の知見と製造技術が、この革新的加工法の実用化において重要な役割を果たしています。特に次世代半導体パッケージ用ガラス基板の開発において、ベッセル TSL 加工法の適用により、従来不可能であった高精度高速加工の実現が期待されています。株式会社ディスコ、証券コード6146。株式会社ディスコは、半導体ウェハーの切削、研磨、切断工程において世界シェア首位を誇る企業です。同社はこの新技術の産業実用化において最も有力な候補企業の一つでしょう。同社は半導体を細かく切り分けるレーザーダイシング技術や、薄い膜を剥がすレーザーリフトオフ技術を長年手掛けています。特に半導体の光でパワーを供給する高性能なレーザーを使った加工で豊富な実績があります。マイクロ LED を作る際にサファイア基板から剥がす工程や、電力制御用半導体の極薄スチップを作る工程で同社の技術が活用されています。これらの加工対象は、新しく開発されたベッセル TSL 加工法でも扱う材料と同じなのです。そのためディスコが長年培ってきた精密加工の技術力とレーザー装置の開発経験は、ベッセル TSL 加工法の実用化において極めて重要な役割を果たすことが期待されます。シルマ工機株式会社、証券コード7713。
シルマ工機株式会社は1977年設立の光学機器専門メーカーで、メーザー用光学部品の分野で国内外から高い評価を得ているリーディングカンパニーです。同社は個々の光学素子からそれらを組み合わせたユニット製品、さらには自動化システムまでを一貫して開発、製造、販売する体制を強みとしています。中でも同社が製造するフェムト秒レーザー用特殊ミラーは SLTSL 加工法に欠かせない部品です。この加工法の心臓部ともいえるフェムト秒レーザーの性能を最大限に引き出すためには、極めて高い精度が要求される特殊なミラーやレンズが必要となります。例えば光の波長による時間差を補正する低分散ミラーや、レーザー光を精密に集光成形するための高性能レンズユニットは、エッセルビームを安定して生成する上で欠かせない要素です。同社はこれらの高性能な光学部品をカタログ製品として豊富に取り揃えているだけでなく、顧客の要求に応じたカスタム品にも対応できる高い技術力を有しています。メッセル TSL 加工法が実験室レベルから産業用の量産装置へと移行する際には、光学システムの信頼性や耐久性が成功の鍵を握ります。当社が長年培ってきた精密加工技術と品質管理体制は、この新しい技術が市場に普及していく上で安定した基盤を提供する重要な役割を担うことになるでしょう。いかがでしたか？今回の動画ではベッセル TSL 加工法という革命的な技術について詳しく解説してきました。従来比100万倍という驚異的な高速化を実現したこの技術は、まさに半導体製造業界のゲームチェンジャーとなる可能性を秘めています。皆さんはこのような技術革新は私たちの日常生活にどのような変化をもたらすと思いますか？より高性能なスマートフォン、より効率的なデータセンター、そしてより身近になる AI 技術など、その影響は計り知れません。レッセル TSL 加工法が実用化された場合、ガラス基板を使用した次世代半導体パッケージの量産が現実のものとなります。チップレット技術の発展が加速し、より複雑で高性能なプロセッサの開発が可能になるでしょう。実用化に向けては課題も残されていますが、研究開発チームの継続的な努力により、これらの課題は着実に解決されていくと期待されます。日本企業が持つ精密加工技術、材料技術、光学技術の組み合わせにより、この技術を世界に先駆けて実用化できれば、日本の半導体産業の競争力強化に大きく貢献することでしょう。技術革新は止まることを知りません。今回お話ししたベッセル TSL 加工法も、さらなる発展を遂げ、私たちが想像もできないような新しい可能性を切り開いていくことでしょう。今日はここまでです。この動画が役に立った方、なるほどと思った方は、ぜひチャンネル登録といいねをお願いします。また次の動画でお会いしましょう。